こんにちは、マイフィフスの堀です。今日はおすすめのスタイリング剤を紹介したいと思います。僕が使うってよりかはお店でよくお客さんに使うスタイリング剤っていうイメージで今日は用意したんですけど、もっとあるんですけど、バーとこんな感じのラインナップかなっていうイメージなんで、これを一つずつ紹介していきたいと思います。はい、じゃあ1個目、これはもう僕が一番使います。モデニカナチュラル J っていう、これはジェルワックスですね。ジェルワックスって何がジェルと違うんだって感じなんですけど、見た目はこんな感じでもうジェルなんですよ。だけど基本的に世の中にあるジェルっていうのはハードジェルが多いんじゃないかなと思うんですけど、これはハードに固まりすぎないっていうのがいいところで、ウェット感はありながらもナチュラルな質感をキープしてくれるっていうのがこのスタイリング剤の魅力です。僕はセンターパートのお客さんとかミディアムレングスのお客さんとかに結構おすすめすることが多いですね。次がこれですね、レタッチのバームです。レタッチのバームってちょっとすいません、これ営業で使ってるやつちょっと汚いんですけど、こんな感じの、まあ、油の塊ですね。バームっていうのは美容成分の油なんですけど、そこにレタッチのバームは2割がファイバーの成分が配合されていて、もうファイバーの成分ってクリームワックスなんですけど、が配合されてるんで、バームなのにちょっとだけキープ力があるっていうところがこのバームのいいところですかね。なんでやっぱ普通のバームってどうしても接着力が全くないことが多いんで、男性が使うには物足りなさがあるんですけど、このバームはちょっと固まるんで、そのセンターパートとかもちょっとこのふわっとした感じとかをキープしてくれるっていうので、男性にはおすすめのバームです。ナチュラルな感じが好きな人とかにいいですかね。あんまりつけてるストレスも少ないんで。で次がこれはレタッチのグリースですね。ちょっと似てるんですけどサイズが違います。バームがちっちゃいですね。でグリースっていうのはこういう感じのテクスチャーなんですけど、こんな感じです。なんかジェルと違ってジェルよりもちょっとこう固形のウェットのスタイリング剤って感じですかね。なんか僕がよく説明するのはウェットのハードワックスっていうことが多いんですけど、ウェット感を出しながら割としっかり固めてくれるスタイリング剤が、まあ、そういうカテゴリーがグリースかなって感じなんですけど、レタッチのグリースはそのグリースの中ではやや柔らかいですね。なんで従来の硬すぎるグリースだとどうしてもぺったんこになっちゃうというか、あとつけづらいんですよ。なんでバーバースタイルみたいにもうピターっていう七三スタイルとかにするにはいいんですけど、やっぱナチュラルなカジュアルな感じのアップバングとかをやりたい場合はこれぐらいのちょっと優しめのグリースがおすすめです。で次がちょっと似てるんですけど、モデニカアートのグリース、まあ、これもグリースなんでね、こうやって質感は近いかなって感じなんですけど、さっきのバームの時にも出たファイバーの成分、ワックスの成分が含まれてるグリースになってて、グリースワックスみたいな感じですよね。レタッチのグリースよりもややキープ感は落ちるんですけど、モデニカナチュラルよりはちょっと硬いぐらいのイメージのスタイリング剤です。なんでうちで人気あるのはそうですね、ハードパーマの人とか、あとマッシュとかにも使えるかなって感じのグリースです。あと匂いがすっごいいいですね、ちょっと伝わんないですけどぜひ試したい人いたら言ってください。でこのモデニカアートっていうラインはいろいろあるんですけど、おすすめはファイバーワックスとかも普通にあるんですけど、おすすめはグリースです。次がこれはダンスのデザインチューナーモダンシマーってやつなんですけど、まあ、トリートメントオイルジェリーっていうスタイリング剤なんですけど、まあ、見てもらうと分かるんですけど、まあ、見た目ジェル、モデニカにめっちゃ似てるんですけど、モデニカ以上にキープ力が優しいというか、もうちょっとこうオイリーな感じの質感ですかね。ほぼ固めたくないけどツヤが欲しいっていう人とかにはこれはすっごいおすすめ、まあ、モデニカと比べるとしたら
やっぱキープ力が欲しい、多少欲しいのか、キープ力がほぼいらないよっていう時に使い分けてみるといいかなと思います。こっちの方がよりなんていうんですかね、やっぱオイルが入ってる分ツヤっとするというか、結構女性とかにも人気のある、レディースのパーマスタイルとかにすごい人気のあるスタイルですね。だからボブの男性とかミディアムレングスの男性とかにはすごい人気あります。これ加藤さん使ってるって言ってましたね。次が中野プロフェッショナルワックスのクリームタイプの、これは3番と5番です。これは結構皆さんもよく見るような、こういうシンプルなワックスって感じなんですけど、このワックス実は1番、3番、5番、7番ってあるんですけど、1はキープ力が0で、7はもうかなりハードなんですよ。ベリーショートのアップバングスタイルとかバキッと固めたい人用なんですけど、うちで人気があるのは3番と5番が人気があります。でこれのいいところは、ドライすぎないけどウエットすぎないというか、まあでもこのワックスもなんか内容成分調べたんですけど、オイルワックスが配合されてるらしいんで、すごいツヤ感は出ながらウエットまではいかないけどツヤが出るみたいな感じの、まあナチュラルな仕上がりというかって感じですね。最近ではこれはあの波巻きとかスパイラルパーマとかにすっごい相性がいいんで人気があります。で3番と5番だとキープ力が若干違うんですけど、こっちがちょっと固めたい人用、こっちはかなりナチュラルにしておきたいなっていう人用ですかね。1番はちなみにハンドクリームにもなるみたいですね。あとこれかなり安いですね、1300円とか。で次がまた出てきましたが、ベタッチのケアミルク、これは一応スタイリング剤ってよりかはケア剤なんですけど、リモートワークの方とか全く固めたくないけどちょっとなんかつけたいなみたいな、ちょっと保湿だけしたいなっていう時とかにすごいおすすめですね。こんな感じのテクスチャーなんですけど、本当にお顔につける乳液みたいなイメージで髪の毛に髪の毛を保湿だけしてくれるような効果があるので、ぜひリモートワークとかオンライン授業の時のお供に使ってみてください。もちろんケアにはすごいいいです。なんかこれをつけてドライヤーすると熱を使ってケアを促進してくれるらしいので、ドライヤー前につけてあげるとすっごい補修してくれるんで、やってみてください。最後になったんですけど、これですかね、トラックオイルのこれは3番です、はい。これはオイルなんでキープ力とかはさっきのミルクと一緒で全くないんですけど、やっぱオイルっていうのは油のだけあって保湿をすごいしてくれるのと、油って蒸発しないのでツヤの持ちが一番いいのはやっぱりオイルです。ワックスとかみたいに途中でパサついたりとかっていうのが気にならなくなるのがやっぱオイルのいいところかなとは思いますね。なんででもやっぱりキープ力はないので、朝から夜まで仕事みたいな日とかはあんまり相性は良くないのかなとは思うんですけど、それこそもうサラサラのセンターパートとかちょっとボリュームのないようなヘアスタイルにしたい時とかにはオイルをつけておくといいのかなと思います。僕も休みの日とか、あと帽子かぶる時にオイルだけつけますね。帽子かぶる時とかもオイルだけつけておくだけで帽子との摩擦を防いでくれるんで、切り毛とかの防止にもなったりとかするので、ぜひオイル使ってみてください。その中でおすすめなのがトラックのオイル、金木犀の香りですね、3番が。とりあえず以上で今日持ってきたのは終了なんですけど、こっからがあれですね、美容師の面白いところで、なんか混ぜたがるんですよ、みんなスタイリング剤を。なんかモデニカだけ使っとけばいいのに、ここにバームを混ぜてみたりとか、なんかデザインチューナーだけ使えばいいのにそこにワックス混ぜたりとかするんですけど、なんかそうやって何パターンかスタイリング剤が家にあると掛け算でどんどんこうパターンを増やしていけて、飽きの予防にもなってきたりとか、ちょっとした質感の変化でイメチェンができたりとかするので、なんかコレクションしてみるのも面白いのかなとは思います。なんか無駄に同じようなのをいっぱい持っててもしょうがないと思うんですけど、なんかいろんなジャンルのやつを一つに持っとくとかっていうのは僕はすごいいいのかなと思います。スタイリング剤を変えるのが一番簡単なイメチェンになるので、ぜひそういうところも美容師さんに相談してみてください。とりあえず今うちでかなり使用されてるというか、いろんなスタイリストがいいよって言ってるスタイリング剤を集めてみたんですけど、また何か新しいのがね入ったら、やっぱ時代とともにどんどん新しい
画期的なスタイリングが出てくるので、それはまた紹介していきたいと思います。ちなみに今日は僕はモデニカとレタッチのグリースを混ぜてますね僕も結構毎日違うのをやってみたりしてます。ぜひそんな感じでヘアスタイルを楽しんでいきましょう。今日はありがとうございました。また次の動画もご覧いただけると幸いです。ありがとうございます。